加速は、まあ、思いっきりアクセル踏んでいくとやっぱり2リッターの NA なんで、この重量に対してはちょっとパフォーマンスが足んないかなという感じがしましたね。でブレーキはやっぱ相当こうサスペンションとかのステアリング系が剛性が高いんで、ABS が働くほどフル制動するとタイヤのと路面のところのこのなんか細かい振動みたいなものが ABS のペダル振動とは違って、もう一つなんかこうダダダダダダみたいな感じがありましたね。まあ、そういうところがこうもうちょっとこう粘着性みたいなねとっとしたこう濡れた感じがあるといいんだけど、なんかこう乾ききってる感じがあって、それがまあ BM の X1 の特徴なのかもしれません。最近ペダルの踏み間違いが日本多いんで、なんかこうなるとちょっとすごく動き方も同じで位置も同じでちょっと嫌だなって思いますね。あとここにフットレストがあるんだけど、なんかこの上がこうフットレストがちょっと動いちゃったりとか、あと急ブレーキ踏むとこの足の指先がこのステイのところに当たっちゃったりとか、だからこの位置だとこういう感じで踏まなきゃいけないのかな、こういうふうに踏もうとするとステイに当たっちゃったりするんで、どうもドラポジとこのペダルレイアウトの関係が合ってないかなと。ヨーロッパではまだマニュアルの人が多いからいいけど、日本はほとんどの人が AT なんで踏み間違いが年間7000件も起きてるんで、こういうところはちょっと神経質に車を選ぶときに選んでくださいね。目つぶって こうやったらちょっとこの車はブレーキとアクセルがすごくよく似てるんで、もっとフィーリングも位置も変えていかないと、あと動かし方も変えないといけないと思いますね。オルガンだったら下が支点で上が動くし、ブレーキは上が支点でこういうふうに動くんだけど、同じ上が支点でこう動いてると間違って踏んでも気がつかないんで、そういうところからやっぱりもう一回車作りを見直さないと、まあ、もちろんフランスではそんな間抜けなやつがいないって言えばマニュアル多くの人が乗ってるから、多分ヨーロッパではペダルの踏み間違いはいないと思うんだけど、まあ、そうは言わずに、まあ、日本とアメリカは AT 比率が高くて、まあ、結構間抜けなドライバーが多いんで、まあ、そういうところまで配慮して車を作ってもらいたいっていうのが日本代表としてまあプジョーの皆さんに言いたいことですね。乗り心地硬いね。ライト方へ。日本の RVR とかジュークの方かな。そうですよね。なんかこうヨコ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 して。ミニに似てるな。なんか地面にへばりついてる水すましのごとく、全く車の重量を感じないね。イナーシャがない、関西モーメントがないっていうのかな。でもちょっと気になるのは国産のこの手の SUV 系が、どっちかというと乗り心地では成功してるんだけど、BM 硬いですよね。 X1 がちょっとこうひょこひょこする感じがあって、そこまでしなくてももうちょっと穏やかでもいいんじゃないかなと思うぐらい、高速道路を模擬してこの周回路走るとちょっと硬さが目立ったりしてます。プラットフォームっていうかこうシャシー、特にフロント周りのサスペンション系のちょっとこう全体的な剛性不足みたいな感じかな。
なんかこれやっぱり上屋の大きさに対してちょっとサスペンションとかが、物足んないかなって感じがしました。で乗り心地はちょっと荒っぽいとこありますね。あのステアリング系の細かい振動とかだけど、エンジンはやっぱりさすがにあの、まあ、BM 製っていうとプジョー起こるけど、あの、まあ、BM 設計ですね、生産は多分プジョーがしてると思うんだけど、まあ、直噴ターボであの、まあ、フォルクスワーゲンの TSI のように下からトルクが出てすごく使いやすい。 AT もあの待望の6速 AT がもらえました。今まで 4AT だったんでちょっと寂しかったんだけど、だからそこはすごく良くなってデザインもそこはいいですね。切ったらどこでも入っていっちゃうし、多分このダブルレーンチェンジがこんな針の穴でも入れるような感じにしますね。あの、まあ、恐るべきこうステアリングの正確性みたいな、そんな感じ、ね、で基本的にはあの ESP というか BM の場合は DSC と呼んでますけども、それが介入するんだけど、介入もいつ入ったのかなっていうぐらい、まあ、自然に入って自然に介入も終わるみたいな感じ、まあ、そのぐらい基本性能のところであのきちっと安定性とステアリングのこう正確性を、まあ、俊敏性を出してるんだと思いますね。だからタイヤからこのルーフまでがこういつも一緒にこう動いていく感じで、あの、まあ、ミニでありゴーカートであり、まあ、そういうような、多分7からこう1に近づけば近づくほどゴーカート的って言われてるので、まあ、やっぱりこれはミニクーパー S ぐらいのところをもしかしたら見ながら作ったかもしれませんけど、まあ、駆動方式は違うんですけど、相当これはゴーカートチックでしたね。まあ、そういう意味であの個性はあります、すごくある。こっちはそれなりですね。まあ ESP がカンカンってくるね。でももうちょっとスピード抑えちゃってもいいと思うんだよな。意外と効きが浅いです、ESP ついてるんだけど、意外と、まあ、ラテンというかフランス人的というか、まあ、言っていいよみたいな感じでちょこんとこう必要最小限に ESP が介入してるという感じで、まあ、ドライバーが前に行きたいという気持ちは結構尊重してくれるんですね、まあ、それはだから多分プジョーの考え方なんでしょう。ただやっぱりボディが重くて大きいんで、もうちょっとブレーキで止めに入っちゃってもメルセデス・ベンツのようにスピード落としてもいいのかなという気はします。やっぱりね BM いいけどこれよりでかい7の方が良かったんだけど、まあ、7はこう 4WS がついてたんだけどね、まあ、1シリーズベースで、まあ、ちょっと背を高くした車なんだけど、まあ、大体 50m 前後にデータまとまってますよね。2回目は 47m 台なんで平均すれば 40m 後半だから、こういう 4WS みたいなハイテク使わなくても、まあ、ちょっと背を高くしてもあの基本性能でここまでできちゃうと、まあ、タイヤとブレーキと ABS でここまでできちゃうという一つのお手本だと思うのね。だからやっぱりすごいっていうか、まあ、BM 的には当たり前なんだろうけど、なんで他のメーカーがこれ そういうレベルにいかないかなって逆にちょっと不思議。 FF はあのフロントヘビーでリアのブレーキ使いにくいから荷重がないんでね、 FF がこういう試験を苦手とするのは分かるんだけど、
まあ後輪駆動で、ね、あんまりいい成績じゃなかった車もあるし、まあいずれにしてもそのエントリーカーとすれば BM のねすごく扱いやすいですね。ただ気になるのはちょっとハンドルが重めだから、しっかり切っていくっていうのは結構腕力がいる仕事なんで、まあ、1シリーズ系はちょっとスパルタン系にできてるんで、ハンドルはちょっと重めでした。基本的にはシトレーン C3 と多分プラットフォーム一緒でペダルレイアウトも一緒で上屋が違うだけなんだけど、フィーリングもすごく似てんだけど、やっぱりこの ABS ロジックだとなんかこうちょっとバグが虫がいて、運悪くその低ミュー判定に入っちゃうとダーッてこう距離が伸びちゃうんで、うまくその低ミュー判定しなければ50メーターぐらいで止まれたりするのね。だからその非常に、ミュー判定が FF の場合はリアの内側のタイヤのが一番荷重が抜けるんでロックしやすいから、そこの液圧をどっちかっていうと抜き気味にするんだけど、特に低ミュー判定するともうほとんど液圧を抜いちゃうような、そうするとまあ全フロント2輪か 2.5 輪ブレーキぐらいの感じになっちゃうんで、まあ、結果的に制動距離が伸びていっちゃうという、まあ、とにかく考察はともかくも結果として、遠くまで行っちゃう場合と手前で行っちゃう場合と2つがあって、まあ、あとライントレース重視するかストッピングパワー重視するか、制動距離短い時は外側に行っちゃうし、ライントレースが近い時は制動距離が伸びちゃうし、まあ、そのなかなかそこは両立できてないというところですね。Thank you.